どっちが大好き？ハトミタクナリさんとミーフさん付き合って半年の熱々カップル大好き。二人とも難病で全身がほとんど動かず、自分たちだけでは手を握ることもできない。いいね、めっちゃいいね。持ってきますよ。しかし怪獣車の力を存分に使ってデートを楽しんでいる。あ、かわいい。愛に障害はないと言い切る二人、一体どんなカップルなのか。ハトミさんと占い師をするミウさんが出会ったのはとあるファッションショー。音楽や服などセンスがぴったり合って意気投合、二人は付き合い始めた。自分の人生の名に色味が深くなったというか。たくちゃんのね、私をこう見ててくれる目がすごく優しくて、めっちゃ王子やんと思って、めっちゃ王子やんがいると思って。付き合う時に2人が話し合ったことがある。かっこいいな。ただ抱き合うにしてもキスをするにしてもね、できないからね。で、二人で茨の道ねって言って、茨の道。ハトミさんは24時間介助を受けながら一人暮らし中、多くの時間をこの部屋で過ごす。指先以外はほとんど動かないハトミさん、病気の進行は早く、明日体がどうなっているかは自分でもわからない。飲み込む力も弱いので、食事は車椅子で全身を動かしてなんとか飲み込む。もう食事は戦いですよ。真剣に集中して食べる感じ。シャンデリアだ。飲み込みもあんまり良くないから、詰まっちゃうとね、もう救急車だろうし。ミウさんと付き合ってハトミさんの生活は一変した。早いな、5時半は。毎週土曜朝5時半に起きて大好きなミウさんに会いに行く。ないよね、そんな男の人。寒さが一番きついね。心臓も悪いのにね、バカだなと思うんだけど。3時間かけて支度を終え出発。この朝の気温は5度。ミウさんの家までは70キロ。車と電車を乗り継いで片道3時間もかかる。2月は本当に行くのやめようかなと思って。なんで？寒くて手がね、切れちゃうと車椅子が動かせなくなっちゃうし、あとね、唇がかじかむとね、これが加えられなくなるんだよね。月に1回会えればいいかなぐらいでお互い言ってたんだけど、やっぱ今しかないっていう気持ちもあるんだろうね、多少ね。家を出て2時間半、彼女の最寄り駅に到着。すると早いハトミさん、猛スピードで彼女のもてまっしぐら。怪獣車は遥か彼方だ。ようやく彼女の家に到着。こんにちは。こんにちは。やっとミウさんに会えると思ったら、その前にやらなきゃならないことがいっぱい。車椅子のタイヤを拭いて。こんなん一緒に行こうよ。廊下が狭いため肘掛けを外し、防寒着を脱いで
おしゃれに。なかなか会えないね、これ。最後の仕上げは念入りに髪を整える。え、これクラシックかかってる。かっこいい、みんちゃん。家に入って30分、ようやくみゆさんの元へ。わー、かわいい部屋。みゆさんも全身が動かなくなる難病。姫や、姫。姫や。腕が上がらず、寝返りもほとんど打てない。父の方がね。はい、これ、わー、すごい。わー、ありがとう。あ、綺麗。うん、あ、香りもすごいね。二人は体が動かない中でもこんな風に触れ合っている。前方、はい、左手もちょっと前の下、はい、体を下、もうちょい左、はい、介助者を使って細かく体勢を調整すること5分。キスして。どうぞ。存分にやってください。右、投げたり。存分にやってください。おいおいおい。熱いキス。でもこれ、大変じゃないですか？あ、尊い。もどかしいのもいいんじゃないですか？透明なね、リボンに縛られてる感覚。緊迫されてるのもいい。名言、名言。さらに二人っきりで触れ合うために、私も左手持ち上げて、うん、せーの、これでいい？はい、よ、え、なになに。40分後介助者なしで過ごせる体勢を作っていたのだ。みゆさんの体を布団で支え、ハトミさんの足をベッドに乗せてギリギリまで車椅子を近づける。なるほど。タク大好き。大好き。美しいね。動けない分、気持ちを言葉にし、見つめ合い、触って愛を伝え合う。彼の匂いとか、彼のこの雰囲気とか、太陽の感じがどんどん近づいてくるわけでしょ。その時間ってすごい素敵な時間だと思うんだけど。まあ、素敵な時間が長い感じだよね。そうだよね。不自由だからこそ、甘美なこともあるのかなって思ってるの。甘美であると。二人ほとんどどうですか、この体が動かない同士じゃないですか。まあ、自分たちの感覚だと、まあ、たまたま好きになった人が障害者って言われる人だったっていうだけで。だけよね。うん、どうですか。めっちゃ笑顔。すごい笑顔やけど。どうですか、優しい。すごいなんか色っぽい。色っぽいやんて。すごくなんか彼と初めて会っても健常者とか障害者なんかどうでもいいと思う。そういうことではなかったって全然分かっちゃった。もうなんか動いてない姿も呼吸器使ってる姿も全部エロくてもう最高と思う。基本ねエロいのよあなたたち。あなたたちエロいのよ。揃いも揃って。揃いも揃って。本当によく出会ったと思う。二人はもうなんか介助者の方がずっといてるっていうの VTR 見て思ったんで、正直どう思うやろうって。そう、やっぱり。まあ、いるんですけど、それよりもまあキスだったらキスしたいっていう思いのが強い。キスの解除どう思ってやってらっしゃるんですか。あ、自分が意識してることとしては3人でよく対話するようにして、もうそれが始まっちゃえば、あとは、まあ、ちょっと VTR では余計なこと言ってましたけど、雰囲気壊さないようにっていうことを心がけてやっているつもりです。いやでもハッチ好きでしょ。お付き合いしてから変わ自分の中で変わったこととかある？もっと貪欲になった。あー、やっぱそう。例えば、どういう普通に、例えばこう
好きな人がいるともっと綺麗になりたいなとか、やっぱり彼女とね、少しでもなんか一緒にいたいから、なんだろう、ほら病は気からってあるじゃないですか、だからもう今は彼女に長生きするつもりで、今を楽しんでいるという感じですね。